優香、勇気のオールアラウンドサーチ。皆さんこんばんは、ゆすみゆかです。皆さんこんばんは、桑原勇気です。はい、まだまだ世の中には発見されていないお宝がいっぱい。この番組では身の回りの些細なものから、お子様から女子高生の流行、ネット文化などなどオールアラウンドで全てのものをサーチしていく番組です。すごいいろんな動きが入りましたけれども、50回目ですって、はい、ねえ、50回もやったよ ね、 ねえ、最初あっという間だよ。でも本当に緊張してた、あの時から比べて、ね、だって初めましてのところでね。そうだよ、いろいろあったもんね。あの日も、ね、あのほぼほぼね初対面みたいな感じから始まって、で撮影もあって、うん、でね、まあいろいろあってこうやってね10回を迎えましたよ。そう、収録の前に1回会う機会があったじゃない、うん、このスタッフさんの含めて。ねえねえ、ほんの少し。そうそうそう、あの時もなんかあのよく分からずに来てたの、私も新しい番組なんだっていうので来て、緊張してるし人見知りなのもあったんだけど、うん、なんかねこの番組のロゴみたいなやつを見せてくださって、何パターンか、どれが好きですかみたいな。そうそうそう、で私本当にどれでも大丈夫ですみたいな感じで、なんかさ、そういうの初めてって言ってたからさ、私びっくりしたの、うん、なんかロゴを決めるとかさ、うんうん、この、その前に打ち合わせみたいなのでさ、うん、っていうのがあんまりないみたいなこと言ってたから、そうなんだと思ってびっくりしたの。いや、ここまでだから、うん、打ち解けられた50回目、ね、嬉しいですよ、嬉しいよ。でも終わっちゃうの寂しいよ。やだやだ、1年延長でお願いします。10年でお願いしますよ。お願いします。で今日を入れてあと4回あるということなんで、最後までね、うん、1回1回を大切に、大切に今を精一杯いきます。そうしましょう、はい、最後までね頑張っていきましょう。はい、ということで早速始めていきましょう。ゆうかゆうきのオーラダのサーチ、本日もサーチスタート。桑原勇気です、はい、いつもの気になるニュースということで、うんうんうん、なんかさ最近私あんまり SNS を見てはいるんだけど、うん、あのゆうかちゃんに一回話したんだけど、うん、ちょっと見る時間減らそうみたいな、言ってた言ってた。そう、完全に見ないとかは自分の告知とかもあるからできないんだけど、うんうん、ちょっとだけ減らして、あのなんだろう、心の疲れを取りたいみたいなお話をしてたんだけど、うんうん、そしたらさ、いろんなことについていけなくなってそれ知らないよって、そういうね、弊害はあるよね。みんなに、うん、これ知ら有名だよとか、うん、めっちゃ話題だよっていうのが分からなくなってきたから、うん、このコーナーに助けられてるんですけど、そういうとね、でもね、なんか、うん、見るとさ、なんかいいものばっかりじゃないから、うん、引きずられちゃうっていうのもあるからね。なんかきっかけがあって、うんうん、朝最初にこうパッて見たものが、うん、なんかちょっと脳にすり込まれるみたいなのを聞いたことがあって、うん、そうなんだ。朝起きたらさ、スマホ見ちゃったりしない、なんかするパッて見て、うん、その時になんか嫌なもの、いいものもあるんだけど、うん、SNS とかで良くない記事とか、良くないニュースを見たらもうその日それで染まっちゃうみたいなのを聞いたからやったんだけど、うん、でも話についていけなくなったしっていうね、お話をゆかちゃんにしてる時にさ、なんか一緒にタクシーに乗ってちょっと真面目なトーンで言ってたんだけど、そしたらさ、あの私が多分先だったと思うんだけど、なんか具合悪くなってきたと思って、あのいつものね車酔いのあって、ちょっとだけ無口になったの、その後、うん、そしたらなんかゆうかちゃんも多分同じ状況になったのさ、そうそうそう、パッて横見たら私と同じ姿勢でこうそう、私窓開けてね、そうそう、二人でこっちとこっちにこう、あー風と窓気づいたら全開になってて、あれこれゆうかちゃんももしかしてそうなのか、ちょっと待って、口開いたら出るって言ってゆうかちゃんのギリギリ具合がそう、私より結構もう限界でそしたらさ、うん、こうちゃんがね、あの神のアイテムをね私にくれて、私がいつも使ってる酔い止めドロップ、そうそうそう、お子様用があるんですけど、でも私もカバンを見たらもう終わりだったの下向いちゃいけないんだよね、下向いけないから、で信号が風を浴びてね、そう、長めの信号で引っかかったの、うん、今だと思ってカバンブワッて開けて、うん、ゆうかちゃんに1個あげて、
それもその時も、あ、なんかこれで落ち着いてきたかもみたいなね、うん、話をしてたんだけど、 そうそうそう、そしたらなんか急にその全開にした窓から虫が入ってきて、うん、そうそうそう、入ってきたの。もう散々だったよ、私の時で。私もこうやって、うん、ゆうかちゃんじゃない方窓を必死に見てるから、横でゆうかちゃんがなんかなんかって言ってるの声だけ聞こえてきて、窓をすごい開けてたからね、ジューンってなんかちょっと変な虫入ってきて、あでも私は助けられずに、でなんかこっからさ、お尻のところ来てさ、もう助けて、ここに登って、で下に降りてってお尻の後ろ行ってきて、やだ動けないと思って、私も止まった時に必死に、え、どこどこ虫みたいな、そうやってたんだけど、ねえねえ、ゆうかちゃんがお尻にいるのもうね、あの時すごい、でももうお腹抱えて笑ってた、ね、そうそう、降りた瞬間にもうやっと降りれたみたいな、運転手さんに失礼なぐらい、あとちょっとだよ、あとちょっとだよちょっと荒かったんだよね。そうだよね。なんかそうそうそう、その時言いづらかったんだけど、ね、最初に乗ってまだ5分ぐらいで信号に引っかかった時にね、うん、止まる瞬間のあのグーンがすごくて、あ、これはダメかもって、うん、そうそう、ちょっとブレーキがきつかったのかな、でそうなの、なんか、うん、あ、うってなったの。そうで、なんか1個目の大きいカーブの時にゆうかちゃんが終わるなんか気配を、あ、そうで、その時あのドーナツ食べた日だったんですよ。あ、そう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 、だからドーナツが出そうでなんかね、最初2人で、あ、ドーナツを直前に食べちゃったからかなみたいに言ってたけど、うん、私はいや多分違うって思ったけど、うん、もう運転されてるから、そう、ね、降りた瞬間に、うん、ゆうかちゃんあれドーナツじゃないよちょっとあれかって言えないもんね、言えなかった、車ちょっと運転荒いよね、なんていて、いる瞬間で言えないからね。そうなんですよ、でも爆笑したんですよね、楽しかった。タクシーであんななかなかヘビーな体験すると思わなかったからそうなんです。はい、そしてこれがニュースですね。私これも知らなかったんですけど、うん、マクドナルドが AI でバーガーの画像を作る AI バーガージェネレーターを作ったそうです、ということで、うん、なんかこの AI シリーズ多いよね、絵を描いてくれたり、最近すごいよね本当に、だってパッと見わかんなくて、わかんない、本物かどうかもわかんなくて、ねえ、そうそうそう、さっきもあのこれやってもらいましたけど、うんうん、なんか私はチヂミバーガーってお願いしたら、ね、なんかちょっとよくわかんなかったけどそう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 、美味しそうなハンバーガー、普通にね、出てきたけど、美味しそうな、ゆうかちゃんのやつは放送で言えない 私がそう、ちょっと言ったワードがあって、そしたらこの、そう、このワードは使いませんみたいな、挟めません、何を言ったんでしょうか、挟めないものを言ってしまいました。私が言ったワード全部挟めなかった、かる食べ物を言ってくださいすごい怖かったですね、え、ダメなんだと思って気になったのにAI でもできないことがまだあるそうですちょっと食べ物を考えてください、ちょっとそうね、コスプレイヤーさんとかもなかったっけ、めっちゃ可愛くてさ、ツイッターとかに出てくるさ、ね、あ、何この子って思ったら AI ベストなんだって思って、でもリアルだった、いそうだと思った、肌のさ質感とかもさ、ね、すごい綺麗で、もう AI すごいと思った、すごいよ、もう何でも AI になってしまいますよ、うん、ねえ、どうなっていくのかしらこれから、うん、ねえ、ということで、あとは、うん、リカちゃん人形とマリオがコラボして、うん、スーパーマリオ大好きリカちゃんが発売したそうです。これも知らなかった、なんだろうね、ね、あ、でもめっちゃ可愛かった、見せてもらった、そうそう、さっきの画像を見せてもらったらね、うん、めちゃめちゃ可愛くて、なんかツインテールしててね、マリオのあの帽子かぶって、そうそう、ちょっとめちゃめちゃなんかいいなと思って私マリオのコスプレしてるリカちゃんみたいなね、ね、すごい可愛かった。なんかさ、リカちゃんの YouTube 見たことある？え、あるの？なんかリカちゃんのルー、うんうん、あれなんか公式じゃないのかな、わかんないけど、うん、リカちゃんのモーニングルーティーンみたいな、え、そうなんだ、やつとか、え、どういうこと、どういう、その人形が、うん、あ、そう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 、疲れたリカちゃんのモーニングルーティーン、ナイトルーティーンみたい、あ、これこれこれ、え、かわいい本当になんか生身の人間みたい、うん、あ、そうだ、現実を生きるリカちゃん、ズボラシリーズえ、すごいすごい、500万すごい再生数、また違うんですねなんでだろう、ズボラな方に共感を得るの、どっちが多いんだろうね、この女性か、
男性か見る人どうなんだ。でも私はこの YouTube を女の子におすすめしてもらったから、なんか女の子に刺さるものがあるのかなって。そうかもしんないな。リカちゃん人形ってだってそもそも女の子向けのね、ね、そうだよね、ものだったりもするから。一回さ、リカちゃんの頭をさ洗ってあげたくてさ、なんかハンドソープで頭洗って、うん、かわいい。ドライヤーしたらさ髪の毛がチリンチリン。あ、ダメなんだよ多分。熱、強い熱は良くないんだと。そっかそっか、ドライヤーがダメだったの。ドライヤーが洗ったのは良かったのか、洗ったのは大丈夫だったのかな。だから気をつけて、リカちゃんドライヤーしないで。あ、トーマスも実写ドラマ。トーマスの実写ドラマ。トーマスってだって記者、え、機関車、顔、人間が、トーマスが人間、え、機関車じゃないってことですか。人間にした、じ、擬人化トーマス。え、これは本物のやつですか。 え、トーマスって普通の人間。トーマス、トーマスさん、普通に人間だ。なんかソシャゲやってる。ゴートン。あ、実写ドラマでやってる。何それ、ちょっと気になる。ね、怖いよ。でもちょっと気になる、みたい。人間に置き換えたら生々しいな。それでもなんか違和感なくね、なるんだ ね。本格的な仕上がりだし、しかも、びっくりした。私なんか人間が白く塗ったりして、うん、トーマスっぽくするのかなと思って、コスプレみたいに。私もなんかコントっぽい感じで、ね、そうやってる。普通にガチな感じだった、ね、ドラマ面白い、ね、そんなのあるんだ ね。はい、ということで、うん、ここからはリスナーの皆さんから届いたメールを紹介していきましょう。はい、では、ラジオネーム、バタさんからいただきました。ありがとうございます。ゆうかちゃん、こわちゃん、こんばんは。こんばんは。47回放送で、まさかクワちゃんの口からマインちゃんの言葉が聞けるなんて夢にも思いませんでした。マインちゃん、かき、僕も学校から帰ってきたら真っ先にマインちゃんにかぶりついてみてました。学校けど、おいでにはバレたくなかったので隠れてみてました。だから録画してたクワちゃん、羨ましいです。あ、そうなんだ。こんな可愛い美少女がこの世に存在するのかと我を疑いました。今でも、深原遥さんのをテレビなどで見ると、うん、あ、マインちゃんだと反応してしまいます。お二人はこのような美少女体験ありますか。美少女体験、美少女体験。あー、でも私もあの美少女大好きだから、わかる。マインちゃんもそうだし、もう舞い降りてきた天使だと思ってたし、ね、思ったよ。本当になんかね、あんな可愛い子存在しているの、うん、本物と思ってた。そうそう、だから、うん、もう小さい頃から顔が完成されてて、うん、でなんかその性格の良さもにじみ出ているのが、こう人を引きつけるポイントだと私は思っているんです。そうなのよ、多分そうなのよ、ね、可愛いのにいいのよ。そう、清らかな感じがね、なんだろう、飾らない感じ。そうすごく、もう押せる押せる押せる。そうなんで、成長した後も美しく清らかに成長しているんですよ。あと橋本環奈ちゃんが世に出てきた時も衝撃受けた、うん、あ、そうだよね、かわいい、かわいい。もう美少女体験、うん、美少女体験。そんなこと言ったら、でもあれよ、あのクワちゃんと初めて対面した時も、うん、ってなったね。なるよ、なったよ。ゆうかちゃんの、あとその何もしてない姿、みんなは見ることはないと思う。何もしてない姿、何もしてない姿あるじゃないですか。そのメイクをさ、あの一緒にさ、うんうん、やってもらったりするからさ、うんうん、あの登場の時は何もしてない姿で現れるじゃん、うんうん、その時にいつもと一緒すぎて、今からメイクするんだって思ったの。それはでも私も思ってすっぴんって言った。牛川ちゃんに変わらないのよ、本当に。いや、そうなんです。美少女体験を身近でしてたんですけど、ね、もうでもさ、身近にいすぎよ、美少女いるわね。ね、いるわよ。どうしたのこの世の中、大丈夫。みんな危険だよ。危険だよ、危険だよ。こんな美少女が溢れ返った、美少女が溢れ返っているよ。危険です。あ、いやいや、でもね。ねえ、うん、あとなんかすごいよ、なんだっけ、ヘアカットモデルさんとかめっちゃ可愛くない、うんうんうん、可愛い。見てるとなんか癒される。そう、モデルさんじゃないんだよね、よく見ると。そうそうそう、でこんなに普通に生きてる可愛い人、ね、モデルさんじゃないの。ねえ、うん、そうなんですよ。めちゃめちゃ可愛い人に溢れてて困っちゃいますね。ではでは続きまして
はい、ゴールデンフェニックスさんからいただきました。ありがとうございます。ゆうかさん、ゆうきさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。お、最近悟空の気持ちというワードを見たので検索してみたのですが、お二人はご存知ですか？いや、知らない。悟空の気持ちはヘッドスパのお店でキャンセル待ちが50万人もいるらしい超人気店だったそうで、どんな施術か本当に興味津々です、ということで、ちなみにお二人は何か定期的に体のケアはされていますか、というお便り。知らなかった、悟空の気持ち。知ってる？テレビでね、よく取り上げられてて、知らない知らない。なんだろう、50万人もキャンセル待ち、本当にやってもらってすぐ寝落ちしちゃうみたいな。何それ。そうなの。でもそのキャンセル待ちがこれぐらいいるから、そんな予約が取れないみたいなね、あるんだけど、だからよく寝ちゃいけない、寝たら罰ゲームみたいなので YouTuber さんとかがやってたりとか。いや、知らなかった。すごいいいらしい。行きたい行きたい。行きたいよね。そうだ、50万人も。じゃあもう予約は2年先とか、うん、なのかな、こんだけ待ってたらね。そうだよね。いや、行ってみたいんですけど。行きたい。体のケア、でもさっきなんかね、うん、あの針はちょっと怖いみたいな話を、そうそう、したしてたんだよね。そう、針やったことあるんだけど、私もね、顔にやるタイプもさ、捻挫とかした時にやるタイプもあるんだけどさ、うん、なんかね、そのライブ前で一回やろうと思って、うんうん、そう、なんか接骨院みたいなところに行って、そう、捻挫もしてたからさ、ついでに顔もやっちゃえと思って、うん、そう、顔もやってもらったらさなんかもうどっかにね、なんかちょっと青あざみたいなのできちゃって、 あ、やばいやばい、イベント前に何してん、ライブ前に何してんだと思って、うんうん、そう、もう行けないと思ってもう行けない確かに何にもない日だったらあれだけど、でも顔ってちょっとドキドキするよね。そうなんだよね。クワちゃんの、お友達の話も聞いてたさ、コルギ、ね、そう、小顔コルギっていうのがあってなのかな、ね、一緒に岩盤浴かなんか行った帰りに、うん、なんかフラッと立ち寄ったお店があって、うんうん、すっごく痛かったの私は。もう痛いや、これ肌がちぎれてる気がするちぎれてるもう体感ではちぎれててつねられたりとか、なんか指を口の中に入れられてなんかゴシゴシされたの。何それ。で、あ、口も切れてる気がするって思ったからなんか切れてる、ちょっと血の味がするみたいな。口の中に手入れるの？そう。で、その後になんかお酒みたいなのが出てきて、これで口をゆすいでくださいって言われてゆすいだんだけど、もう口が切れてるからめちゃくちゃ痛くて痛いよってなって、でもこれが健康につながるんだみたいな、背中とかもわーってやって、でカーテンガーって私の思ってたコルギと違うめちゃくちゃ痛かったもん、本当に。あ、多分そうだと思います。もうそれから歯医者、もうはや、もうそれから怖くて行ってないけど、お友達とその反対側にいた子がバーって出てきた時に、うんうん、あざだらけになって髪もボサボサになってたし髪の毛もいじられてそうそうそう、あ、そうそう、私はなんかあざとかはなかったんだけど、うん、でもやっぱ 血出てるとか思ったからボロボロになって帰ってくるってすごいね。そう、2人でボロボロになって、うん、でなんか心配だったから、うん、そう、連絡とか取ってて、うん、顔治った、うん、みたいに言ったけど、ほんと、いや、わからないです。わからないの？そんなに痛い思いしたのに。痛いことしか残ってなくて、二人でフラフラになって出てきて、その治ってない、その子も治ってないから、うん、ずっとメイクでそのあざを隠し続けてたから、顔は大変だよ、小顔とかそういうことじゃないみたいな、この傷が治ってくるみたいな、みんなに心配される、その顔どうしたのってすごいね、遭難した人みたいになってたから出てきた時。そうだよね。いや、それ聞くとちょっといけないな。でもそこは特殊だったと思う。だって私もなんか想像してたのは、普通にこうなんかね、ヘッドマッサージみたいなのして、こう引き上げるみたいな感じなのかなと思ったら、そんな口の中から入れてお酒？お酒をで湯水で飲むみたいな。イメージしてたのと全然違う。あがががががってなる大丈夫なやつこれってなったからね。確かにちょっと気になるけどな。そうだ、いろんな健康法がありますね、はい、ということで、たくさんのお便りありがとうございました。引き続き私たちへのメッセージお待ちしております。ゆうか、ゆうきのオールアラウンドサーチ。ゆうか、ゆうきのオールアラウンドサーチ。オールアラウンドサーチ。
流行っていたもの、懐かしいと思うこと、ものをエピソードと合わせて送ってください。昔の流行を考察し、バズるヒントを探していくコーナーです。考察し考察し前回はお父さんスイッチ、うん、あの怖いやつね、やった、怖かったやつね、怖かったやつ、うん、なんかゆうかちゃんのやつが怖かった気がする、なんか爪を剥ぐみたいな、あー間違えたやつだ、そうだそうだ、一瞬びっくりした、怖いことあったっけって思ったけど、いつもちょいちょい怖いですよ。ちょいちょい怖いこと、そうかしら、そうよ、そうかしら。ということで、はい、今回はこんなメールが来ておりました。はい、あ、ラジオネーム、はい、胸五郎さんからいただきました、ありがとうございます、ありがとうございます。かあちゃん、ゆうかちゃん、こんばんは。こんばんは。子供の頃の遊びの定番といえば10回クイズでしょう。ピザって10回言って、ピザピザピザ、ここは膝肘でしたみたいなやつです。ありましたね。初めてやられた時のイラつきと絶対誰かにやり返してやるんだという思いを抱いたのは印象に残っています、うん、またいろんな10回クイズが流行ってると、次第に10回言ってみてで言い終わると、言ってもらっただけみたいな人も現れました ね、 いたよ、調べてみたところ、いろんな10回クイズがあるようです、うん、お二人も10回クイズで遊んでみてはいかがですか。 ありましたね。PS 銀シャリさんの10回クイズネタも大好きです。どんなやつなの。あ、でもこれなんかあったな、うん、どんなネタだったっけな、みたいな、銀シャリさんの10回クイズ、ね、気になる、やったことある。めちゃくちゃやったことあると思うよ、小学校ぐらいだけど。でも覚えてないよね、私は。ピザの定番のやつ覚えてるけど、ね、他のはなんかいろいろあった気がするんですが、うん、まあ今日はこの10回クイズにそれぞれ挑戦していくということで、うん、どうしましょうか、うん、じゃあ交互にということで、うん、まずじゃあ私が出すお題を、では、うん、で私が言うのね、挑戦してください、はい、ではまずゆうかちゃんへのお題、はい、キッチンと10回言ってください。キッチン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 、鳥は英語で何という。チキン。あーあああ、鶏肉だったらチキンですよね。チキンだと思った。私もうあれチキンじゃんと思った。バードか。ついにハマってしまった。うん、じゃあクワちゃんいいですか。はい、それではスプーンと10回言ってください。スプーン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 。スパゲッティを食べるのはスプーン。待って、これ私分かった。フォーク。そう。スパゲッティ食べるのフォークでしょ。あれ、お箸。人間です。人間。あ、食べるのは人間か、そっか。食べるの待って、聞いてもわかんなかった。なんだよ。じゃあ続いてゆうかちゃん。はい。将棋と10回言ってください。将棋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 。まっすぐとした線を描くものは。定規。なんで。ストレートに。抗おうと思ったんだけど。でも定規じゃないの。定規だよね。まっすぐとした線を描くのは。あ、ペン、なんかペン、あ、それは難しい。ちょっと頑張っていくわ。ちょっと、うん、考え、冷静になろう、うん、冷静にいくよ。では10と10回言ってください。10101010101010。90の次の数字は91。おお、これは何に、これ何があれなの。あ、言いませんよ。そっか、言いませんよ。続いてじゃあゆうかちゃん、どんどんと10回言ってください。どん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 。フランスの首都は。パリ。おお、やった。でもなんでそんな自信なさそう。パリ。あれ、ロンドン、いや違うな、パリだと思って。でも声が聞こえると思って。ではいきますよ、はい、なすびと10回言ってください。なすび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 。それでは患者の体を見るのは。先生。それそうだ。何、医者先生。何を引っ掛けようと。かわいかった。めっちゃかわいかった。先生。先生。やばい、もう本能のままに言ったらもうダメだ。なんかちょいちょいさ違う感じの、なんかわかんないや、意図がわかんないやつない。そうそうそう。あ、
ゆかちゃん、はい、平山さんと10回言ってください。平山さん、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 平山さん。世界一高い山はエベレスト。やー、博識。え、これは何、富士山とか言いたい。あー、平山さんね。平山さん、ね、平山さん、人の名前来たと思って。あ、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 後半戦結構強かった。強かったね、冷静になればいける、うん、やったー。すごい、もうだって大人になってこんなことやることないわ、ね、でも楽しい楽しいし、見事に引っかかる部分もいっぱいある、うん、と、こんな感じでリスナーの皆さんの子供時代のお話をお待ちしております、はい、以上、アラウンドチャイルドサーチのコーナーでした。ゆうか、ゆうきのオールアラウンドサーチ。ゆうかゆうきのオールアラウンドサーチ、そろそろ今回のサーチもおしまいの時間です。はい、番組ではリスナーの皆さんから私たちへのメッセージをお待ちしております。宛先はおはがきの場合、郵便番号 105-8000 に文化放送超 A&G プラスゆうかゆうきのオールアラウンドサーチまで、うん、メールの場合はすべて小文字で、ゆうゆう @joqr.net、 ゆうゆうの綴りは youyou です。番組公式ツイッターに写真もアップされますので、そちらもチェックしてください。はい、また本日から1週間後に今回のアーカイブが文化放送 A&G チャンネルにアップされますので、ぜひチェックしてください、うん、ということで、うん、今日は10回クイズをやったり、ね、面白かった、いろんなことをやりましたけれどもなんかね、その銀シャリさんのネタも見たいね。ねえ、見たいねなんかそのネタのやつどれなんだろうって思ってたけど、ねえ、ねえ、エベレストのやつとかだったね。ねえ、いや、すごい、いろんな問題を、うん、さっきも出していただいたんですけど、また引っかかり、うんうん、なんか引っかかって変なところに行ってたの。そう、なんかね、意外と難しいなと思って。あ、じゃあ最後に、カバと10回言ってください。一緒にやろうか、せーの、カバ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 、カバが逆立ちをしたら、え、重たい、なんか重たい、すごいシュールシュールカバが逆立ちをしたら、カバが逆立ちをしたバカって言わせたい。ああ、そっか、あ、そっか、あ、ほんとだ、あー、体験これ、なるほどね、フェーズ出した人をイラつかせる2人かもしれないそんな感じで今回もこの辺でお別れとなります。それでは、海澄優香と雑